こんにちは。響の所属声優が YouTube でお送りしている響スタイル、今日の担当はあいみです。はい、夏も近づいてまいりまして、半袖でございます。イエーイ。はい、そんな季節ですね。はい、今日はそんな季節にぴったりの企画を行っていきたいと思います。今回行う企画はホラーゲーム実況。イエーイ。はい、まあ前にも挑戦させていただいたりしたんですが、すごく楽しく実況させていただきまして、今回も楽しく実況できればなと思っております。今日プレイしていくのはですね、ファイブナイツアットフレディーズというホラーゲームを実況していきます。こちらのゲームですが、ピザ屋さんで警備のアルバイトをする主人公がカメラとドア、ライトを駆使して人形たちからの襲撃を回避し5日間生き延びるというストーリーだそうです。しかしカメラ、ドア、ライトを使いすぎると電力がなくなってしまい、なすすべなく襲われてしまいます。なるべく電力を使わずに身を守ることが攻略の鍵となります。ということで、すっごいね、とんでも設定でございますが頑張って人形たちに襲われないように、生き延びたいと思います。今回私はですね、3日目からのチャレンジとなります。同時にアイアイもプレイしているということなので、アイアイと私の対比も楽しんでいただけたらと思います。それではやっていきましょう。それではゲームをやっていきたいと思います。スタート。おお、サードナイト、深夜の12時から始まります。大変だな、警備の仕事って。でも私夜型なんでね、夜、お、なんだなんだ、電話だ。どれ電話。お、特に関係ないのか。まだいるね、みんなね。真っ暗なとこがまだいっぱいありますね。なんか言ってるな、同僚かな。あ、一人いなくなりましたね。あ、この黒い黒い影これ多分そうですよね。これ多分そうだよね、なんか動いてんだよな多分。この左下のやつがバッテリーなんだな、パワーなんちゃらみたいな。ここに光でドアが閉まったりすると。なるほどなるほど。こっちもいざという時の緊急ドアがある。今いなくなってるのはドイツなんだ。今いるのはのウサギが残ってる、まだウサギ。あとこのクマ、フレディ、フレディとボニーはいるっぽいな、まだ。ってことはチカがいないのかな。さっきでも確実、あー、いるいるいる。今ね 4A にいるわ。あ、結構近づいてるな。結構そばまで来てるんだ。そばまで来てる場合はどうしたら。あ、いなくなっちゃった。あー、だいぶ隣まで来てるじゃんこれ、すごい。これ あれかピザ食べた食べかすみたいなのがついてんのかな、よだれかけにね。電池の残量は 60% となりました。これは1日朝の6時まであるらしいので、まだあと4時間あります。チカちゃんはがぜん 4A から動いてません。お、なんか笑い声が聞こえるね。あれー、 1B にウサギの影が、ボニーかな。あー、1A にいなくなってる。動きましたねこれは。あれ、待って、来てないこれ。あ、来てないか、隣来てるかと思ったけど来てないの。今すっごい足音聞こえたのよ。みんなには、あー、遠い、来てるよねやっぱ隣まで。すっごいガン飛ばしたから、めっちゃ
めちゃめちゃ凝視してくるけど。お、なんかバババババっていう音が。やばい、これなんか近っ。あ、なんか今なんか別のものが近づいてきたような気がする。待って、やばい、ボニーのことすっかり忘れてた。なんかの音だけはずっと聞こえるんだけど、移動してる。あ、地下 1B まで戻ったのかな。そんなことある。意外と臆病な。隣まで来てたりしない。 4A あたりまで来た。あと 20% しかない。あと 20% で2時間乗り切れるかしら。大丈夫かな、カメラ見すぎ。でも見ないとね。あ、すっごいなんか移動してる音が聞こえるっちゃ聞こえるけど、あと 10%! やばい、あと 10% で1時間。あ、でもいい塩梅かもしれない。1時間さっきだって4時だったでしょ。お、地下だ、閉めとこ。あ、いなくなった多分ドアはめちゃめちゃ電力使うはずだからあれだよね、慎重に使わないと。ボニーは5番からいなくなっちゃった。やばい、あと 2% しかないのに隣まで来てる。どうしよう、やばい、大丈夫かな。あ、 0% だ、パワーがもうない。え、この足音はどっちだろう。帰っていく音かな。かわいい音。あ、クリアしたイエーイ。4日目の夜に突入したいと思います。まあ同僚からの電話はとりあえず無視するとして、まあまあ最初はそんなすぐ動かないだろうから待ちましょう。余裕、あ、もうめちゃめちゃすぐ動いてる。あーあーあー、カメラがもう、あ、地下はアクティブだね。さっきの反省したんだろうね、多分ね、もっとグイグイ行かなきゃと。でも隣に来ないとやっぱ勝負にならないから、隣まで私はどうせなら来てほしいと思ってる。何の音？おお、まだボニーとフレディはいるね。あ、移動してるなこれ。ほら、どう？いなくなったかな？まだいる。すごい、私に電力を使わせようとしてくる。ちょっともう早くどっか行ってほしい。あ、どっか行ったかな？だね。ちゃんと動くとき足音とかなんか音が鳴るようになってますね。それを頼りになるべく、ん？新キャラです。フォクシー。あっと、ボニーも動いている。ボニーは食堂。地下はどこだ？地下はまだ隣にはいない。ああ、 4A、 なるほど。 1B と 1C、 4A、 この3つを、まあ、地下は隣に来たらドア閉めればなんとかなるっていうのが分かったから、とりあえずちょっと音に注意して、で、このフォクシーとやらはなんかずっと見てないと出てきちゃうらしいっていう情報をね、先に聞いたんですよ。だから、まあ、定期的に見張っておかないとまずいことになると。うん、膠着状態、みんな様子を伺ってますね。
あ、動いたな、この野郎。地下 4B でしょ、多分。あれ、いない。なんで、あれ、どこ行ったんだろう、地下。あ、奥に行ったんだこのアングル可愛い。うん、北斎もまだおとなしいですね。これ結構2日目っていうか4日目楽勝なのでは。全然みんな、誰かが動いた音した、うんうん、あ、笑い声。あ、ボニーが動いた。これかな、あ、ここだわ。 2A、 あ、で動いた今。多分近づいて 2B かな。あー来てるね。閉めとこ閉めとこ。その間に地下とかも来ちゃったりしてんじゃないの。あー、まだ来てない。フォクシー大丈夫。なんかすっごい音する、すっごい音する。3時で 25% はやばい気がする。できるだけ電力が少ないから最終段階ではみんなを遠ざけておきたいんだけど、おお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 、すっごい砂嵐、みんなすっごい動く。4時になって仕掛けてくる。レディーがいないのが怖すぎる。あー、地下が 4B まで来てる。まだ大丈夫。なんか言ってる、めちゃめちゃなんか言ってる。意外と声低い。あ、これ来たな。あ、来てないわ。ん？帰ったのかしら。電力のなさに焦りを感じています。あと 1% だ。どうしよう。すっごい落としてるけど大丈夫。これは今の。はい、ということで今日はここまでです。残念ながら5日間生き抜くことはできなかったんですが、3日目を、生き抜くことができたということで嬉しく思っております。何やらスタッフさんが事前にやった時はもっとガンガン襲われてたっていうのを聞いたんで、なかなか上出来だったんじゃないかなと思いますね。あの4日目も最後にフレディが来なければっていう感じだったんですけど、何やらフレディは照明に映らないので、あのカメラチェックをかなりこまめにやらなきゃいけないらしくって、最後も多分隣にいたんだよねきっとね。だけど照明では映らなかったから、ドアを最後閉めとけばいけたかもしれないなと思って、ちょっと悔しいなと思っております。個人的には地下がすごいステージによってこう動きを変えてたのが面白くてお気に入りでした。かわいい。アイアイはどうだったんだろう、気になる。だいぶ違うことに、違うゲームやってんじゃないかぐらいなことにはなってるはずなので、ぜひ、楽しんでいただけたら嬉しいです。はい、ということで、まあ、夏ということでね、また涼しくなるホラーゲームやれたらなと思いますので、過去にもホラーゲーム実況やってますので、そちらもぜひ見てください。響きのチャンネルはこちらの、響きスタイルは響きの誰かがどんどん更新していきますので、チャンネル登録をお願いします。ということで今日の担当はあゆみでした。バイバイ。